こんにちは、ジェナティに交流会の担当の木野ですね。今回で、第3回目になりますが、今回も、多くの方からお問い合わせいただきまして、どうもありがとうございます。で、回数を重ねるたびに、問い合わせの数の方が非常に増えて、今回キャンセル待ちの方がかなりいらっしゃって参加できない方もいるんですけれども、その方々のためにも今回の交流会というのを、より良いものにして多くの方に、台湾と日本の架け橋になるように、この交流会を今後も進めていきたいので、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。今回もですね、第3回ジェナティ引退交流会、無事に終了することができました。本当に、参加していただいた皆さんどうもありがとうございます。今回もですね、日本と台湾の方以外にも中国の方、またその他国の方にも参加していただいて、本当にいい交流会運営をしていると思います。次回はですね、6月11日に第4回ジェナティ引退交流会の方を開催いたしますので、今回キャンセルで街で参加できなかった皆さん、お早めにお申し込みいただいて、一緒に楽しみましょう。よろしくお願いします。